尖閣周辺敏感な海域、中国の地方当局が漁業禁止を指示、日中関係を考慮か。沖縄県、尖閣諸島周辺で中国政府が設定した禁漁期が今月16日に明けるのを前に、現省 SCC 当局は、が、漁業関係者に対し、敏感な海域での操業を禁じた。市当局がホームページで明らかにした。大量の漁船が日本の領海に侵入すれば、日中関係の悪化が避けられないことを考慮した措置とみられる。市トップが漁師の代表と開いた座談会で指示し、徹底を求めた。福建省海洋漁業局も、が、関係部門との会議で、重点海域でのリスク対策を強め、24時間体制で対応すると強調した。中国メディアによると、東省塩山県でも7月28日以降、当局者が漁港での巡視を強め、敏感海域で監督、管理を進めるとしている。2016年8月には、尖閣諸島周辺に中国から数百隻が押し寄せ、緊張した。低迷する経済の立て直しに注力する中国が予防措置を強めている可能性がある。小さいことのように見えるが、興味深い動きだ。不測の事態で、日中関係がさらに悪化するのを避けようとする動きに見える。中国漁船の中には、当局の指示に従わず強引な矢をして、日本の海上保安庁の取り締まりを受ける可能性がある。そうなると、中国も反応し、予期しない形でエスカレートする可能性がある。台湾の金門島周辺海域の問題でも、中国は台湾の制限水域領海を航行し、強烈な圧力をかけたが、最近やや妥協し、事態をエスカレートさせない姿勢を示した。中国警戒論が高まり、周辺諸国の企業の対中投資や中国ビジネスが縮小する傾向にあるが、中国指導部がその傾向に危機感を抱き、ソフトな対応を指示した可能性がある。しかし、中国が影響力拡大の動きをやめるわけではない。中国海警は変わらず行動を続ける可能性がある。中国の出方を観察しつつ、引き続き注意、警戒が必要だ。排他的経済水域 EEZ で7月に台湾の漁船被責を漁業主権法違反の疑いで日本当局が摘発し、中国側は、台湾漁船も中国の漁船であり、日中漁業協定に基づけば関係海域で、日本側が台湾を含む中国漁船に対して法出航措置を取る権利はないと主張したが、台湾側から日本側に保証金が支払われて現行犯逮捕された。船長2人はすでに釈放されている。中国が福建省漁民に漁業禁止を命じたのは、日本当局に摘発逮捕された場合には台湾の漁船と同じく中国側が日本に保証金を支払う必要があるが、それは即時尖閣諸島における日本の領有権を中国自らが認めることになる。台湾はサンフランシスコ条約に基づき、尖閣諸島の領有権は日本にあると認めて、尖閣周辺海域が100年以上前からの台湾漁民古来の伝統的漁場であり、漁業権のみを主張し、日台漁業協定が結ばれている。中国は一つでない。一生を中国政府が懸念したとみられる。2011年の林日本大震災によって福島第一原発で発生した大量の放射性物質を含む処理水処分が長期間にわたって続いてきました。2023年8月24日、東京電力はこの処理水を海洋に放出する計画を発表しました。この決定に対して国際原子力機関は、処理水が国際的な安全基準に合致していると評価しました。しかし中国政府はこの発表を受けて強く反発しました。中国は日本産の水産物の輸入を全面的に停止すると決定し、さらには日本に対して抗議の電話や嫌がらせが相次ぎました。中国国内では放射線量が瞬時に上がるという根拠のない情報が広まり、在中の日本人に対する嫌がらせも増えました。例えば日本人学校に石や弾が投げ込まれ、日本大使館にも嫌がらせが行われました。中国の反日感情は処理水放出に限らず、もっと広い背景があります。実は中国が日本に対する批判を強めたのは処理水放出の前から始まっていました。
中国はウイグル地区の人権問題や日本との経済的な対立などの要因から反日感情を煽る戦略を取っていたとされています。また日本とアメリカの経済連携が強化される中で、中国は日本に対して牽制する姿勢を強めました。中国国内では政府の反日措置が一時的なものとして見られる一方で、経済問題や失業率の上昇に対する不満も高まっています。こうした状況で中国政府は反日感情を利用して国内の不満を外に向けようとした可能性もあります。しかし国際社会からの反応は冷ややかで、中国が孤立する結果となりました。さらに中国国内では日本産の水産物について懸念している一部の人々もいますが、多くの中国人は日本の食材に問題がないと考えています。特に日本の寿司を楽しんでいる中国人も多く、政府の反日キャンペーンには疑問を抱えているようです。最近では中国が日本との関係修復に向けた動きを見せているという報道もあります。中国の外務省は日中平和友好条約の締結45周年を迎える中で、両国関係の改善と発展を期待するとコメントしました。このように問題が続く中でも関係修復に向けた努力が見られます。中国の22歳国賊の習近平を歓迎する X に顔出しで政権批判投稿、広がる波紋。中国湖南省の歩道橋に習近平国家主席を批判する横断幕を掲げたとされる男性の動画が X というツイッターに投稿され、波紋を広げている。男性は動画の中で通信アプリを使って民主化を支持する内容を発信したところ、当局から迫害を受けと説明し、横断幕を掲げたきっかけだったことを示唆。米政府系のラジオジーアジア RFA や台湾メディアがネット上に横断幕を当事者が現れたなどと伝えている。 X には7月30日湖南省新華県の歩道橋に独裁愚族の習近平を革命する指導者は不要、転居が必要と書かれた横断幕が掲げられている様子を映した動画がまず投稿された。横断幕を掲げた人は映っていなかった。今月2日、同じアカウントに横断幕を掲げたのは妹の22歳の青年との説明とともに顔を出した男性の動画が投稿された。男性は政府の厳格なゼロコロナ政策に反対する白紙運動に参加したことがあると明かした。習近平がどんなに迫害しても中国人の心に民主的な思想が根付くのを阻止できないなどとも語っている。 RFA によると男性は当局に拘束されたとの情報があり、トゥカの動画は事前に撮影された可能性がある。2022年10月にも国境市内で今回と似た表現で習氏を批判する横断幕が掲げられた。一方で白紙運動は同年11月に中国各地で拡大し、一部が政権批判に発展、当局が参加者を相次いで拘束している。中国にいるのと変わらない。五輪開催中のパリの街並みが中国企業だらけの不思議な光景。連日熱戦が繰り広げられているパリオリンピック。妨害で存在感を放つのが中国語の応援幕や中国企業の期間限定店舗だ。五輪の集客力への期待がにじむが、現地の中国人からは中国にいるのと変わらないとの声も漏れる。ちいかわコラボの雑貨店もパリ五輪開幕前日の7月25日、現地時間、セーヌ川のほとりに、赤と白の応援幕が出現した。エッフェル塔を背にした打てる応援幕には、中国人選手を応援する漢詩が書かれている。仕掛けたのは、日本でも知名度が高い中国雑貨チェーン名、総優品ミニソーだ。同社は、ユニクロと無印良品とダイソーを足して3で割ったような店構えと、日本語が書かれた商品、インテリアで日本企業を装い、中国内外に店舗を増やしていった。日本ブランドを偽装する手法がネットで炎上した2022年に脱日本化を宣言し、かつてのような日本風味は薄れていた。アコ記事、無印ユニクロに酷似、中国企業が陥った三千句。一方で、
今年は日本の漫画キャラクターのちいかわのコラボ商品が大ヒットするなど絶好調だ。6月22日には高級ブランド店が並ぶパリのシャンゼリゼ通りに旗艦店をオープンした。約800平方メートルの店舗にはちいかわのほか、サンリオやディズニー、バービーなどの人気キャラクターのグッズが並ぶ。同社によると来店日の売り上げは海外店舗として過去最高を記録した。中国は消費不況に陥っているが、瞑想夕日の業績の2024年1、3月の売上価格は前年同期 26% 増の5億1005円だ、70万ドル60億円。権利約は110市場、2,596店舗を展開する海外市場で、海外VR 価格は 52.6% 伸び、1億6と90、20万ドル、約50億円に達した。ヨーロッパ市場への期待は大きく、箱庭会長兼最高経営責任者、CEO は、5年で欧州1000店舗を目標に掲げる。同社にとって、パリ五輪は野心を全世界に表明する発行の機会というわけだ。ルーブル美術館近辺にアートトイの新店舗、アートトイミニフィギュアを製造販売するポップマートも7月27日ルーブル美術館と地下でつながったショッピングセンターカルーセル・デュ・ルーブルに新店舗をオープンした。